僕の彼女はとても可愛い。あ、泉さん、また花びらついてますよ。ありがとう、式守さん。お花見ってしたことがなかったんですけど、いいものですね。え、じゃーん、カメラ持ってきたんだ。一緒に写真撮りたいなって思って。でも私、カメラって顔がこわばっちゃうからちょっと苦手なんですよ。そんなとこも可愛い。大丈夫だよ。でも今日の目的は可愛いじゃない。そう、今回カメラを持ってきた真の理由は、かっこいい式守さんをカメラに収めるため。あ、屋台やってますよ。うん、箸巻き食べます？うん、このまま行きます？うん、いつも不意打ちで来るから常に気を張っておかないと。はい、箸巻き召し上がれ。あっつ、箸巻きあっつ。人の話をちゃんと聞かなかった罰です。うん、ありがとう、おいしいよ。ほら。ね、何？ついてるよ。かっこいい。すみません、つい下品でしたよね。チャンスだったのに。もう一回やって。何かへの執念がすごい。はあ、なんだって急にカメラを？写真めったに撮らないじゃないですか。だって去年は一人で見てた桜を、今年は二人で見られるのが感慨深くて、何か形に残したかったんだ。そうですか。だから写真撮ろう。頭に！しまった、私としたことが。なぜ絵だ。泉さん！あれ、僕、あ、ごめん式守さん。気がついてよかったです。カメラ大丈夫だったかな？あー、よかった。って電池がもうない。まだ全然撮ってないのに。今までの中にきっといいのがありますよ。だからいい写真があったら私にもくださいね。全部ブレてる。はあ、写真の才能ないな僕。結局かっこいい式守さんも撮れなかったし。あれ、まだ1枚あった。いつの間に。何これ、好き、かっこいい、ツーショットだし。いい写真ってこれのことか。ありがとう式守さん。すっごく恥ずかしいけど、僕の彼女はやっぱりとてもかっこいい。